9分でわかる長篠設楽ヶ原の戦い。5、織田徳川軍の主力が来たことを知った武田軍は軍議をします。織田徳川軍と決戦するか撤退するかです。信玄の代から仕える家臣の多くが撤退を進言する中、勝頼とその側近たちは織田徳川軍との決戦を決意。勝頼も織田徳川軍を殲滅したいと思っていました。長篠城近くに4000を残し、残りの1万1000で決戦に向かいます。一方、武田軍の動きを知った信長は前進し、茶臼山に布陣しました。勝頼は信長の思惑通りに動いてしまったのです。